夜、音で心を洗う。映像、ランプの灯り、静かな寝室。寝る前、電気を消して1分の無音。その後、優しい ASMR を流す。雨、焚き火、ページ、吐息。心が眠り方を思い出す。有名人エピソード2、宇多田ヒカル。彼女の声には息の余白がある。声は波、波は心を運ぶ。彼女のささやき声を聞いた人の脳波はアルファ波が一気に上がる。音が感情を再生させる。